説明書いる？そして、ニュース出るぐらい暑いところです。なんて書いてあります。ありがとうございます。風力発電や水力発電、e モビリティなど、脱炭素社会の実現に欠かせないグリーンテクノロジーの分野でも、私たち DMG モリの工作機械が使われています。工作機械の省エネ推進は地球環境に大きな影響を与えます。部品調達から出荷までの全工程で環境に配慮し製造された DMG モリの製品、それを使うお客様の CO2 排出量の削減にも貢献できるよう設計されています。高精度な部品を生産するために